あなたのハートにペネトレイト。どうもリベロでございます。今日もリベロチャンネルをご覧いただきまして誠にありがとうございます。本日2021年11月27日土曜日、明治安田生命 J1 リーグ第37節浦和レッズ対清水エスパルスの試合の前日になります。で、その試合が行われる埼玉スタジアムに来てしまっております。本当は当日来たかったんですけども、ビジター席の設置がないということで前日に来ております。まあ、前日もねこの格好でここにいるっていうのはちょっと喧嘩売ってんじゃないかって思われそうなんですけど、浦和美園の皆さん安心してください。人畜無害な男でございます。今日はもう本当に明日に向けて念を送りにだけ来たんですけども、明日の試合に先駆けて J リーグ YouTube 界の大御所浦木チャンネルさんになんと出演させていただくことになりました。この動画が上がってる時は終わってるんですけども、アーカイブが浦木チャンネルさんの方に残ってると思うんで、説明欄に貼っておくんでよろしければご覧ください。大丈夫かな、喋れてるかな、緊張してないかな。まあせっかくなのでご覧ください。で、今日ただ念を送りに来ただけじゃつまらないのでこんなものを用意しました。じゃじゃーん、浦和レッズコラボの10万石まんじゅうです。去年の浦和レッズ戦の動画の時にこういうのがあるんですよっていうのを口頭でだけ紹介させていただいたんですけども、今日は、実際に購入してみました。ちょっと開けていきたいと思います。はい、中はこんな感じになっております。浦和レッズ、そしてレディア君でしたっけ。じゃちょっとね、浦木チャンネルさんの方でも紹介させていただきたいんで、1個だけここで食べて明日のレッズ戦に向けて食べていきたいと思います。浦和レッズコラボの10万石まんじゅう、阿部選手の引退に伴って22万石まんじゅうっていうのも売られてるみたいなんですけども、それはちょっと手に入れられなかったんでこちら、普通の10万石まんじゅうをいただきたいと思います。周りに近くに誰もいないのでマスク外させていただいて、ではいただきます。去年初めて食べたんですけどマジでうまいんですよ。うまい、うますぎる、その宣伝通りの味でございます。勝ち点3の味でございます。これで明日勝ったな。レッツも今節がホーム最終戦なのかな。で、阿部選手が引退を発表したり、牧野選手とか宇賀神選手などが退団を発表したりして、いろいろ思うところはある、力の入る試合だとは思うんですけども、エスパルスも負けてられません。残留がかかっております。誰が決めてくれるかな、ユイトかな、サンタナかな、西澤くんかな、はたまたノリさんかな、もう誰が決めてくれてもいいので、とにかく残留に向けて大きな勝ち点3をもぎ取ってほしいと思います。頑張れエスパルス。オレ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 、シミリベロでございます。前節に引き続いてちょっと自宅に戻ってるとダゾーンキックオフが間に合わなそうなんで、また某カラオケ店にお世話になっております。例によってぼっちでございますのでマスクも外させていただいております。いや、もう今日の朝からツイッターとか見てると皆さんの気合が半端なくて、もうとにかく今まで浦和にここ10年ぐらい勝ててないとか、もうそういう鬼門だとか関係ない、とにかく勝ちに行こうという、そういった皆さんの思いがツイートに溢れ出しておりました。そう、僕も興奮しすぎたせいか昨夜ちょっと寝つけなくて、浦木チャンネルさん出た後、あと浦木チャンネルご覧いただいた皆様誠にありがとうございました。浦和サポーターの方、清水サポーターの方、もしかしたら田サポさんも見てくださった方いらっしゃるかもしれないんですけども、本当に貴重な体験をさせていただきました。ありがとうございました。ユージーさん、カナメさん、昨日はお世話になりましたけども、今日は勝ち点3をいただきたいと思います。そしてもうすでにスタメンが出ているんですけども、原選手良かった、怪我じゃなかった。で、前節エウシニョ選手に交代するときにちょっとふくらはぎのあたりかな抑えてたんで、昨日裏木チャンネルさんで
スタメン予想した時は外したんですけども間に合った、よかった。ということは前節の広島戦と同じスタメンってことですね。ただちょっと控え選手、まあ、バウト選手がちょっと先週の部屋よりお隣の歌声が聞こえてしまうかもしれませんけども気にしないでください。もうバウト選手が出場停止から戻ってきたのと、あと久々に宮本浩太選手が入っておりますね。ホナウド使わないのか、どうなんだろうな、まあそこは平岡監督を信じるしかない。で、まあ、あとちょっと浦和の方のメンバーなんですけども、細かくは触れないんですけども、控えに興梠慎三選手がいらっしゃいますんで、出てこないのが一番いいんですけど、エスパルス的にはまあね、去年までとうちもメンバー違いますから抑えてくれるでしょう。いや本当湘南と徳島の結果にもよるんですけども、今日勝って決めましょう、気持ちよく決めましょう。あとそう、まだ今シーズン連勝がないんですよ。初めての連勝、広島浦和と破って連勝と洒落込みましょうや。今日はちゃんとこのお部屋3時間撮ってますんで、試合終了まで、こっからお届けできると思いますんで、前のように路上で、試合結果を見るってことはないと思います。それではもう間もなくダゾンの中継が始まりますので、祈るような気持ちで見ていきたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。リベロチャンネル。よし、選手入場してきました。さあ、アウェーエスパルスボールで前半キックオフです。あれ、誰か立ち上がれてないけど、誰か足を押さえてる、井林選手ですかね。膝の右膝のあたりを押さえてますけど、あー、まあちょっと相手の選手が右膝に乗っかっちゃったような感じになりましたけど、危ねえなー、ちょっと、あー、担架が入ってきました。バウド選手に交代するようです。ちょっとダメなようです。井林選手、17分、前半17分ですけども、ちょっと予定外すぎる、想定外すぎる交代。あー、どこまで試練を与えるんだよ。井林選手の思いを背負ってバード選手に戦ってもらうしかない。で、前半鈴木義則選手とコンビ組んでましたから、バード選手も頼むぞバード。交代したばかりとバウド、ワンバウンドしたところに飛び込んでいったんですけども、もう一歩足りなかった。おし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 。ただいま飲水タイム中。あーし、ボールポゼッション浦和 71%、 清水 29%、 ただシュートは1本ずつ。ユイト、ユイト、いやばー、西川さすがだよ。いやー、ただいいと、あー、ようやく才能の片鱗を見せてくれたユイト。うわー、左手一本だよ西川、すげえなこの人、いくつだよもう。さあ、前半最後攻めて終わろう。このまま前半終了です。いやー、最後の最後にユイト見せてくれたけど、まあ、でもエスパルスが飲水タイムを境になんかスイッチが入って前線からガツガツ行くようになってから、ちょっとリズムをつかみ始めたかなっていう感じだったんですけども、いやー、とにかく井林選手、今の交代が痛すぎる。これでも交代枠一つ使っちゃいましたからね。ただバウドも違和感なく試合に入れていたので、あー、前半のあのな、ユイトのあれ決まってればな。いや、もう嘆いてもしょうがない。とにかくこのまま耐えて相手のほころびを見つけて、もう個人技でもセットプレーでも何でもいい、とにかく残ろう今年は。いや、カラオケなんでせっかく声を出していい場所ではあるんですけども、もう緊張しすぎて、試合内容が緊張感のある試合すぎて、なかなか出しどころがない。ちょっと息をするのも忘れるぐらい緊張してる感じなんですけども、後半
それを破るようなとんでもないゴールを期待しております。ハーフタイム。タイム。さあ後半選手入ってきましたけども、後藤選手に代えて中山選手入ってまいりました。頼むぜかっちゃん。さあホーム浦和レッズボールで後半キックオフです。わわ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 、うわお、やめろ、やめるんだ、ごちゃごちゃしてる、ごちゃごちゃしてる、ゆいと、ゆいと、うわ、西澤君も外にいたけど、久々のシュート。いやもう後半始まって20分ぐらい経ってるんですけども、いやチャンスらしいチャンス初めてじゃないですか。後半ちょっと我慢の時間が続いたので、ここから盛り返してくれ。さあ77分を過ぎたところで西澤君に代えて中村選手。まあもうなく80分、防戦一方で息ができない。ただ選手たちもなんとか集中力を切らさずに守っている。さあ10分を切ってまだ 0-0 のまま、ちょっとあえて打開場の途中経過は見ないようにしてます。さあここで恐ろしい清水キラー興梠選手が出てきました。仕事しないでくれ、今日は頼む、寝ててくれその辺で。さあもうエスパルスは前に運ぶことすら困難になってきている。おっと今実況さんにネタバレされたんですけども、湘南対徳島が先制したようです。おそらくベンチにはこの情報は伝わってると思うんですけども、選手には言ってないかな。さあ間もなく90分、アディショナルタイム4分あります。浦和の攻撃が続く。さあもうアディショナルタイムもあと2分ほどしかないんですけども、サンタナ選手に代えて、ディサロ選手、ユイトに代えて、山原選手が入るようです。お願いします、お願いします。うわっ、うわーし、ゲートだー、よーし、相手も寄せてきてるんですけど、うわー、ここに来てやってくれたよケイタ。もうアディショナルタイム4分経過しました。終わってくれ、もうこのまま頼む。もう声出し応援が OK だったらここでもリバイブかかってますよ。ここで試合終了しゃー。ありがとうケータ。これで今シーズン初の連勝、そして鬼門浦和相手に2013年以来8年ぶりの勝利。いやまさかこんな劇的なドラマをカラオケで見るとは、カラオケで泣くとは思わなかった。他会場は湘南対徳島が勝利ということで、これで残留をかけた戦いは次節セレッソ戦最終節まで持ち越されることになりました。いやただ、次節徳島が勝ってもうちは引き分け以上で残留が決定という、まあ、とにかく、自分たちができる最高の仕事を今日はやってくれました。
ありがとう、一発。ありがとう、中村圭太。いや、めちゃくちゃでかいよ、これは。まあ、まあ、まだ残留を決定することはできなかったですけども、大きく手繰り寄せる。非常に大きい1点でした。これで私次節、今シーズンの最終節ホームセレッソ大阪戦現地行きます。実に7ヶ月ぶりぐらいのアイスタでございます。そこでみんなと喜びを分かち合いたい、残留の喜びを。まあね、本当もうこんな残留なんかで喜んでるっていうのが情けなくはあるんですけども、本当とにかく今シーズンは残りましょう。残って来シーズン、日本の J リーグ J1 の頂点に挑戦する権利を手に入れましょう。いやー、今中村圭太選手ヒーローインタビュー受けてますけども、本当めちゃくちゃでかい仕事をやってくれました。途中交代でかっこよすぎるよ。次節もね、本当スタメン途中交代のベッチメンバーどういう布陣で来るか分かりませんけども、本当全員でもうベンチ外のメンバーの分も、あとサポーターの分も思いを胸に、あと一歩前という気持ちを忘れずに全員で戦っていきましょう。リベロチャンネル。いや、お疲れ様でした。まだ興奮冷めやらぬ感じなんですけども、この動画は以上になります。最後までご視聴いただいて誠にありがとうございました。この動画もしちょっとでもいいなと思ってくださったら、高評価ボタンとチャンネル登録ポチッとよろしくお願いいたします。タサポさんも大歓迎でございます。ではまた次の動画、次は現地にアイスタに行きます。次の動画でお会いいたしましょう。リベロチャンネル、リベロがお送りいたしました。トゥデイズゲームズ見たー。